石野隆三の極楽研究所第91回は東西の音声表現者でやってみるシリーズの第10弾です。今回から舞台を17ライブに移して映像付きライブでお届けします。ゲストは毎度おなじみナレーターの徳田祐介さん。演目は芥川龍之介の1000人です。お楽しみに。